セミがなぜ最後仰向けになるのか知ってるか？あいつらは命が尽きる最後の一瞬まで、空を見ていたいと願ってるからなんだよ。あいつらは苦しんでるんじゃないんだ。空を見上げて一生を振り返り、空の中に未来を願い、空の上の世界を思い描いてるんだよ。それを簡単に引導を渡すとか言いやがって許せん。セミは背中側しか見えないような。そうなの？あんまセミなんかに興味ないから知らんかったわ。言われてみれば奴ら近づくと逃げるよな。やっぱ背中側に目があるからか。気持ち悪い。